んにちは、M です。まずは購入品を紹介します。鶏肉、魚介類、麺、豆腐、野菜などを買いました。冷蔵庫にある食材も使って韓国ご飯を5日分作っていきます。1日目はスンドゥブを使ってチゲを作ります。メインの具材は豚ひき肉とエビにします。ネギを斜め切りと輪切りにします。玉ねぎを薄切り、ズッキーニを半月切りにします。えのきは半分に切ってほぐしておきます。合わせ調味料を作ります。粉唐辛子、塩、にんにく、醤油、オイスターソースを混ぜ合わせます。鍋にサラダ油とごま油、ネギと玉ねぎを入れ、香りが出るまで炒めます。ネギの香りが立ってきたら豚ひき肉を入れて炒めます。エビを入れてさらに炒めていきます。メインの具材はお肉や魚介だけでも大丈夫です。お好きなものを入れて作ってみてください。火が通ったら合わせ調味料とだし、水を入れ、スープのベースを作ります。軽く混ぜたらズッキーニとえのきを入れます。あとはスンドゥブを入れて煮ていきます。日本で作るときは普通の絹ごし豆腐で大丈夫です。最後に卵を人数分落として軽く火を通したらスンドゥブチゲ完成です。身近な材料で韓国らしいスンドゥブチゲが作れるので、ぜひ試してみてください。次にコストコで買った冷凍カレーを焼いて、魚につけて食べる韓国風の薬味だれも作っていきます。今回はカレーに小麦粉を薄くまぶして焼きました。薬味だれを作ります。砂糖、粉唐辛子、ごま、にんにく、ネギ、醤油、ごま油、青唐辛子を混ぜます。この薬味だれ、冷ややっこにもよく合うので余ったら活用してみてください。生の白菜につけて食べるサムジャンも作りました。韓国では野菜にサムジャンをつけて食べることがよくあります。私もこの食べ方が好きで家でもよくします。1日目は熱々のスンドゥブに焼き魚と生野菜を合わせた献立です。2日目は買っておいた鶏もも肉でタッカルビチャーハンを作ります。鶏肉を小さめの角切りにします。玉ねぎを粗みじん切り、ネギを輪切りにします。次に合わせ調味料を作ります。砂糖、粉唐辛子、にんにく、みりん、醤油、ごま油、コチュジャンを混ぜます。辛めなので苦手な方はコチュジャンの量を減らしてみてください。油をひいたフライパンに鶏肉を入れて炒めます。玉ねぎとネギも入れてさらに炒めていきます。野菜がしんなりしてきたらご飯と合わせだれを入れて全体に絡めながら炒めます。チャーハンといってもパラパラにするよりタッカルビの締めみたいにヘラで押し付けながらヤンニョムだれをしっかり絡めて仕上げます。最後に平らにして少し置くと香ばしくなって美味しいです。お皿に盛り付けて仕上げにごまと韓国海苔を振ったらピリ辛だれを絡めたタッカルビチャーハン完成です。前回の動画で使ったちくわが残っていたので大根とえのきを入れて簡単なおでんも作りました。味がしっかりしたタッカルビチャーハンに合わせて付け合わせにもやしのナムルも作りました。2日目はしっかり味のチャーハンに優しい味の汁物とナムルを合わせました。3日目はアサリを使った韓国の麺料理、アサリのカルグクスを作ります。まずアサリの砂抜きをしておきます。
具材の野菜も切っていきます。今回はパックに入ったそのまま使える魚介のだし汁を買ってみたので、これを使ってスープを作ってみます。だし汁に野菜を入れて煮立たせます。スープを煮立たせている間に隣でカルグクスの麺も茹でていきます。日本で作るときはうどんやきしめんなど小麦粉系の麺で代用できます。スープが煮立ったらあさりと茹でておいた麺を入れます。味はお好みで塩・胡椒で整えてください。最後にネギを入れます。魚介だしの優しいスープで作る辛くないカルグクスができました。次に冷凍マンドゥを使って甘辛だれを絡めたマンドゥカンジョンを作ります。まず少し多めの油でマンドゥをこんがり焼いていきます。今回は小さめのムルマンドゥを使いました。日本の冷凍餃子でも韓国の普通のマンドゥで作っても大丈夫です。両面こんがり焼けたら一旦取り出して次にタレを作ります。砂糖、ごま、にんにく、水、醤油、みりん、コチュジャン、ごま油、ケチャップを混ぜ合わせます。フライパンにタレを入れてふつふつしてきたら焼いたマンドゥを戻します。タレが全体によく絡んだらマンドゥカンジョン完成です。ケチャップ入りの甘辛だれで辛すぎず食べやすい味です。冷蔵庫にあったほうれん草とハム、卵を使って簡単な炒め物も作りました。3日目は優しい味のカルグクスに甘辛いマンドゥ、よく合う組み合わせです。4日目は豚肉とチンゲン菜の炒め物を作ります。野菜と豚肉を食べやすい大きさに切ります。今回はチンゲン菜の他に冷蔵庫にあったパプリカや玉ねぎも入れました。油でネギとニンニクを炒めて香りを出します。豚肉を入れて炒め、火が通ったら玉ねぎとパプリカも入れます。チンゲン菜を最後に入れて食感が残るようにさっと炒めます。みりん、醤油、オイスターソースで味付けします。胡椒で味を整えごまを振ったら豚肉とチンゲン菜炒め完成です。簡単で野菜もたっぷり取れるお気に入りの炒め物です。次に電子レンジで簡単にできる韓国の茶碗蒸しケランチムを作ります。ボウルに卵2個と水 150ml、 砂糖と塩を少し入れてよく溶きます。人参とネギを細かく刻みます。なければ省略して大丈夫です。耐熱容器に人参とネギを少し入れます。卵液を注いでいきます。今回は茶こしを使ってみました。茶こしでこすと仕上がりが綺麗ですが、私は使わないことも多いです。注いだらラップをせずに電子レンジで加熱します。うちのレンジでは700ワットで4分がちょうど良かったです。日本のレンジでうまくいった加熱時間があればコメントで教えてもらえると嬉しいです。ズッキーニを使って韓国風の味噌汁も作ります。ズッキーニと韓国かぼちゃは味が似ているので、こうして韓国料理に入れてもよく合います。味噌にニンニクと粉唐辛子を少し足すだけでぐっと韓国っぽい味になります。4日目は野菜たっぷりの炒め物に卵と汁物も合わせたバランスのいい献立です。5日目はイカとサムギョプサルを辛めのタレで炒めるオサムプルコギを作ります。イカとサムギョプサルを食べやすい大きさに切ります。
豚肉は焼肉用の厚めの豚バラだと食べ応えが出ますが、薄切り肉でも美味しく作れます。ネギと玉ねぎも切っていきます。砂糖、粉唐辛子、にんにく、醤油、ごま油、コチュジャン、胡椒で合わせ調味料も作っていきます。辛めの味付けなので苦手な方はコチュジャンの量を減らしてみてください。油にネギの香りを移していきます。サムギョプサルを入れて両面こんがり焼いていきます。サムギョプサルはしっかり焼き色をつけると香ばしくて美味しくなります。香ばしく焼けてきたらイカも入れて一緒に炒めます。イカに火が通ったら玉ねぎと合わせ調味料を入れます。全体にタレが絡んだらオサムプルコギ完成です。サンチュに包んでも美味しいです。イカと豚バラに辛めのタレが絡んでご飯が進む味です。副菜にわかめと玉ねぎの酢コチュジャン和えを作ります。コチュジャンとお酢を効かせたさっぱり食べられる酢の物です。タレを作ります。砂糖、ごま、にんにく、お酢、醤油、ごま油、コチュジャンを混ぜ合わせます。あとはわかめと玉ねぎを和えるだけです。火を使わずに作れてさっぱり食べられるので、これからの季節にぴったりです。いつもと違う酢の物におすすめです。5日目はご飯が進む辛めのオサムプルコギにサンチュと酢の物を合わせてさっぱり食べられる献立です。最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。